12号車は9号車から、13号車から16号車は13号車からお配りいたします。おおむね1車両15分程度かかりますが、心を込めてお配りいたしますので、楽しみにお待ちいただければと思います。乗車記念品配布時にご座席におられない場合には、乗車記念品のお渡しができなくなります。繰り返しでございますが、新横浜駅発車後はあらかじめご着席の上お待ちくださいますようご協力お願いいたします。